めんなさい。私だって変わるんです。七海先輩好きです。ごめん。そうですよね。すみません。バカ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 だ。私は何かあった？これまで優にどれだけの言葉を閉じ込めさせて、どれだけの嘘をつかせてきたんだろう。思わず口から出たごめんの言葉、優はあれを告白への断りの返事だと受け取っただろうか。好きって何だったんだろう。ずっと言えなかった言葉だ、ずっと言いたかった言葉だと思う。なのに口から出てしまったらもう正体がわからない。そうじゃないんだよ。ただ今まで君の気持ちを顧みなかったことを謝りたくて。でもそんなこと言って何になる。だって結局答えは同じだ。私は優の気持ちには答えられない。失恋って言うんだろうか、わからない。心がしびれてる。自分のものなのにどこか遠いところにあるみたいだ。好きだったのかな。優はもう私の特別じゃない。好きを持たない君はもういない。もうわからない。この先わかることもないんだろう。優のことが怖いなんて、先輩と一緒にいるのが苦しいなんて、寂しいな。いいか。いつかと向き合う。ずっと見てきた。ただ待ち続けてきた。でももう待つのは終わりにしよう。すべて伝える。家族のお土産何にしようかな。やっぱお菓子が無難じゃない。言うと決めた途端こんなに緊張するとは思わなかった。見て見て、和菓子作りの体験教室だって。楽しそう。呼び止めようとする声がかすれる。駆け寄ろうとする足が震える。手のひらが熱い。心臓がうずく。それでもだからこそ。どこ？何せいか。来て。え？ちょっとみんなとはぐれちゃうよ。夜景が見られるって言うから行ってみたくて。夜景綺麗だね。地上100メートルだって。トーコのことは誰が見ても美人だと言うだろうけど、特に私好みの造形をしていると思う。昼間行ったお寺ってあの辺かな。綺麗。ダメだよさやか。私はさやかが期待するような人間じゃない。だからやめて。
私を見くびらないで。知ってるわ、あなたのことなんて。私、あなたのことが好き。あなたの恋人になりたい。はじめは完璧なあなたが好きだった。私より優秀で、私より前を見ていて、そういうあなたの隣を歩きたいと思った。だからあなたが隠した弱さを知ったとき、自分が幻滅するだろうって思ってた。なのにやっぱり綺麗。私、自分で思ってたよりあなたが好き。瞳子の全部が好き。全部？返事聞かせてね。さやかの好意の大きさに気づいてなかったわけじゃない。さやかが気持ちを打ち明けずにいてくれたから、考えずにいられただけ。だけどさやかだって踏み込まないままじゃない。きっとみんな変わっていくんだ。さやかも、ゆうも、私も。だったらそんな変わっていく人をどうやって好きでい続けられるんだろう。全部が好きってどういうこと？私は逃げちゃいけない。昨日の返事するね。私はさやかを選べない。選ばない。ごめん。考えたよ。私、さやかとなら一緒にいられる。さやかが信じてくれるような私になりたいと思う。人から好きだと言ってもらえて嬉しかったのは初めてだった。でも好きな人がいるの。それは小糸さん。瞳子のためにできることは
全部私がしてあげられると思ってた。でも私はきっと待ちすぎた、恐れすぎた。あの子は踏み込んだ。私じゃなかった。さやかの気持ちが嬉しいのに、好きって選ぶことなんだ。こんなに重いなんて知らなかった。きっとさやかじゃなきゃわからなかった。ごめんさやか、ありがとう。育ち続けて胸を破った言葉は確かに瞳子に届いたんだ。初めての私からの愛の言葉。自分で気づいてないの？小糸さんは怖がってるだけだ。本当はもう人を好きになる気持ちが分かってるくせに、好きって気持ちを受け入れてもらえなかったって分かっちゃうと痛いからごまかしてるだけでしょ。そんなことは。小糸さん、君と僕を一緒にしないでよ。例えば何かスポーツの試合を見たとする。自分もああやってプレイしたいと思う人もいるだろう。けどもちろん見るのが楽しいだけって人もいるよね。僕もこっち。恋愛ってやつはどんなスポーツより競技人口が多いと思うけど、君と僕とはきっと違う側の人間だよ。小糸さんはもう分かってる。好きでいさせて。大好きだよ。優が好き。何度言われただろう。たくさん言われた。勝手だよね。私には許してくれないくせに。わがままでずるくて不器用な好き。それでも私には眩しかった。キラキラしてた。憧れてしまう。そうだよ、私は逃げてる。だって痛い、辛い、悲しい。わからないままならこんな思いしなくていい。それでも好きが欲しい。先輩、七海先輩。勝手に決めつけるようなこと言っちゃったかな。だけどこのまま幕が降りるなんて嫌なんだ。僕が見たいのは幸せな物語なんだから。先輩はまだか。そりゃそうだよな、走ってくることなんてなかったのに。話ってなんだろう。話せることってまだあるのかな。
私期待してる。何を。ユウ来てくれたんだ。話って何ですか。ユウ、私ユウのことが好き、好きなんだよ、すっごく。待ってください。私は先輩との約束を破りました。ユウ、あの時春にここでユウのこと好きになり始めたのは、確かにユウが誰のことも好きにならないって言ってたからだった。私はずっと好きって言葉が怖かったから。でももう怖がらないって決めた。好きってそのままのあなたでいてって縛る言葉じゃなかったんだ。変わってもよかったんだ。だって私今でもユウのこと好きだもん。あの頃と同じじゃなくても私はユウのことが好きなんだよ。なんで。好きになったところはもう変わってなくなっちゃったのに。優しいところが好き。ちょっと優柔不断だけど誰かのためなら勇気があるところが好き。仕方ないなって笑うのも好き。背が低いところもそれを気にしてるのも可愛いし、ふわふわの髪の毛も手がひんやりして柔らかいのも、落ち着く声をしてるのも好き。それが先輩にとって特別なこと、他の人じゃなくて私が特別だって先輩はどうしてわかるんですか。そんなのわかるよ。だってユウばっかりなんだもん。頭がユウでいっぱいで幸せだけど時々泣きそうでぐちゃぐちゃだけど絶対になくしたくない。ユウじゃなきゃ嫌だ。ユウが好きだよ。先輩の手が震えてる。まだ怖いんだ。私はユウが好きで、ユウも怖いけど先輩は言うんだね。ユウも私のこと好きでいてほしい。